あなたが分離症ならこの筋トレは絶対にやめてください。今回は分離症のあなたが絶対にやってはいけないトレーニングと、それとは反対に安全かつ効果抜群のトレーニング方法をお伝えしていきます。この動画を最後まで見れば、分離症の人にはどんなトレーニングが危険で、どんなトレーニングが効果的なのかを知ることができるので、今後分離症に対する不安が減り、他の方と変わらないような日常生活や競技人生を送ることができます。では早速、分離症のあなたがどんな筋トレやトレーニングを避けるべきなのかをお伝えしていきます。その危険なトレーニングとは、冒頭にもあったプランクというトレーニングになります。こちらのプランクは体幹のトレーニングとして非常によく用いられるトレーニングなんですが、初心者の方には負荷が強すぎるため、正しく行えている方が非常に少ないです。ではなぜこのプランクが分離症のあなたには危険なトレーニングになるのかというと、それは負荷が強すぎて腰を反りすぎてしまうからです。そもそも分離症というのは、腰椎部分が非常に不安定な状態のため、腰椎が過度に反ってしまったりねじれてしまうことが長期間続くことで起こる疲労骨折です。なのでプランクのような負荷の強いトレーニングをしてしまうと、もともと不安定で反ってしまっている腰をさらに反ってしまうことになるので、分離症が改善するどころか悪化してしまうケースがあります。ある程度体幹のトレーニングなどを行っていて、すでに体幹にある程度力があって慣れている方に関してはプランクを行っていただいても結構なんですが、基本的には誰かに指導していただきながら、腰が反りすぎていないか、うまくできているのか、それをチェックしてもらいながら行ってみましょう。ではここから分離症のあなたがどのようなトレーニングを行うことが有効なのかについてお伝えしていきます。それではここから分離症のあなたが行うべき体幹トレーニングについてお伝えしていきます。分離症のあなたがまず行うべきなのは、普段反りすぎて固まってしまっている腰を丸める動作から始めていきます。まず一つ目のステップは、仰向けになっていただき、膝を曲げた状態で寝ます。仰向けになった際、分離症の方のほとんどが腰と床の隙間がかなり大きく空いてしまっている状態なので、この隙間を埋めるように軽く腹筋に力を入れていきます。この時息を止めないように注意しましょう。おへその真横あたりに力が入っていれば OK です。ご自身の2割から3割ぐらいの力で押し込むのがポイントです。では一度力を抜きます。もう一度床と腰の隙間を埋めるように、お腹に少し力を入れて、腰を少し丸めるような感覚で力を入れます。はい、息は止めずに一緒に10秒キープしてみましょう。はい、一度力を抜きます。分離症の場合、いきなり負荷の強いプランクなどを行うよりは、腹筋の奥の方のインナーマッスルを使いながら腰を丸める感覚っていうのを養うことが必要です。まず10秒キープできない方は10秒キープすることを目標にしていただき、10秒キープできるよっていう方は休憩を挟みながら10セットぐらい行えるようになってみましょう。どうしても重度な分離症になってくると、腰が反りすぎてしまって腰がなかなか丸めれないという方がいらっしゃれば、その時は台や椅子などの上に足を上げていただくと、より腰が丸まりやすくなりますので、こういった台や椅子を用いてみてください。それでは2つ目のトレーニングになります。2つ目のトレーニングも、膝を曲げた状態で仰向けになっていただき、スタートポジションはステップ1と同じです。この状態からステップ1と同じように、腰と床の隙間を腹筋で埋めます。軽く下に押し込んだら、腰が浮かないように両手両足を上に浮かせます。両足は股関節膝90度ぐらいを目標にしてみてください。これも先ほどと同じで、腰が浮かないように力をしっかり入れて、ではこのまま一緒に10秒キープしてみましょう。くるくるするのは効いている証拠です。はい、一度下ろします。下ろすときもバタッと下ろしてしまわずに、ゆっくり下ろしていってください。急に下ろすと腰の力が急に入ってしまうので気をつけましょう。この運動もまずは10秒キープを目標にしていただき、できる方は10セットを目標に行ってみましょう。
では最後ステップ3になります。先ほどの手足を上げた状態でもキープが簡単にできるようになればこちらのステップに進んでください。ステップ3は両手を後ろについた状態で先ほどと同じように軽くおへその下あたりに力を入れます。この状態から両足を床から浮かしてこの姿勢をキープします。この時に腰が反りすぎたり丸まりすぎないように気をつけましょう。あくまで上半身はまっすぐのまま軽く腹筋に力が入った状態でこの姿勢をキープしています。はい、こちらも息を止めないように10秒キープしましょう。足がつらいという方は腹筋にまだまだ力が入ってない状態なのでこの下腹部を意識しましょう。はい、休憩します。こちらもまずは10秒キープを目標にしていただいて簡単にできるようになれば10セットを目標に行ってみましょう。さらに負荷を増やしたいよという方は両手を外していただいてこの状態で姿勢キープ、これを目指してみましょう。はい、では分離症のあなた向けの体幹トレーニング一緒に行っていただいたんですけどもいかがだったでしょうか。おそらく初めてトレーニングするっていう方は簡単そうに見えて一緒に行っていただくと非常に難しかったんじゃないかなと思います。最初はなかなか難しいと思うんですけどもしっかりと続けていただければ体幹の機能っていうのも強くなりますし分離症の痛みや症状も必ず治まってきますので諦めずに一緒に運動してみましょう。腰椎分離症っていうのは日常生活が送れなくなるほど非常に怖い病気ではあるんですが正しい治療と知識、理解、トレーニングがあれば分離症のない方と同じように生活やスポーツを送ることができるのでぜひあなたも今回をきっかけに正しい知識や理解を深めていってください。絶対にその痛みや不安はなくなります。もしご相談される相手がわからないあるいはどんな治療を受けているのかわからないという方は私の方でもご相談受け付けておりますので概要欄の方に LINE で連絡できる場所がありますのでぜひそちらもご活用ください。それでは動画をご視聴いただきありがとうございました。動画を最後までご視聴いただきありがとうございました。今回の動画がためになったあなたはいいね、コメントいただけると非常に嬉しいです。このチャンネルでは病院やテレビでは絶対に教えてくれない生の現場の情報をどんどん更新していきますのでぜひチャンネル登録お願いいたします。またこれまで何をやっても治らなかった痛みでお悩みのあなたは概要欄にある LINE の方からぜひご連絡ください。今だけ特別なプレゼントをご用意してお待ちしておりますのでぜひ私に会いに来てください。